ジェットスタージャパンは、おととし12月、高知龍馬空港と関西空港成田空港を結ぶ便を就航させました。しかし、新型コロナウイルスの影響で利用者が大幅に減少したため、関西線のすべての便が4月10日から運休していました。これを来年3月27日まで延長することを決定しました。再開の時期は未定ですが、ジェットスタージャパンは路線廃止ではなく運休と強調しています。また成田線はこれまで毎日運行していましたが、乗客の減少により来月から週3日に減便することが決まっています。